旬真っ盛り秋の味覚サンマ。しかし依然として水揚げ量は伸び悩む。今日釧路港では海上保安庁の職員が停泊中のサンマ漁船に立ち入り、無理のない操業やライフジャケットの着用などを呼びかけた。今年のサンマの水揚げは例年の6分の1程度と過去最低レベルの深刻な不漁だ。先月はサンマを取るために遠く公海に出た漁船が転覆し、乗組員1人が死亡、7人が行方不明となる事故が起きたばかりだ。ほぼ2ヶ月、ただいるって感じだね。出れば燃料代もかかるし、2ヶ月でようやく1回水揚げ。割に合わないと。話にならないね。港に停泊しているだけでも人件費や保険料などの費用がかかるため、多くの水産会社が経営難に陥っていて、来年以降サンマ漁に出る船が減ってしまう可能性がある。本当に前代未聞の大不漁でね、大東山時代来るような形で大変なことになるような状況のに追い込まれているということで、それはなんとか避けるようにね、国の方でもそういう支援というのをね考えていただければなと思います。